森春東肖像森春東明治22年11月21日は、江戸幕末期より、明治初期にかけての監視人。名は露直、字は、聞き、通称は康介、号は春、春東法天古具。陽名は、大一郎、元、春道。監視人、森海南の父。尾張一宮の医者、森一鳥の子として生まれる。 代々医者の家柄であったので、父は、春闘も、医師とするべく、眼科医として、有名だった親戚の中川氏に預ける。ところが、春闘は医学を顧りず、ジョールリボムを単独し、根負けした洋歌に、洋楽シーンという書物を与えられることによって、作詞の才能が開かれた。17歳の時に、終わり国には村の足杖記載に入門し、 後の大沼鎮山と出会い互いに切磋琢磨し、双壁と称せられる。1835年に故郷に帰り施策に励む。1850年に京都に行き、柳川西岸の門下となる。1842年に江戸に遊歴し、大沼鎮山と急行を温め、小野古山、東山雲女、鈴木章等釈売地の初夏と愛知る。 1862年から名古屋、福井、越後などを転々とし、1874年に東京へ移住、その翌年に下谷マリシ店横町に今日構える。中岡地町に下谷議員社を開いていた大沼鎮山に習って、春闘は祭り議員社を結成し、その年の7月から新聞紙という月刊誌を発行し、署名家の紙文を掲載して、 1883年まで、継続した。1874年9月、鍋島乾燥、山内陽道、松平春学の諸校をはじめとして、明治家師団を代表する166人の詩を、網羅した詩集、東京祭神絶句を編纂し、大いに世に迎えられた。1877年から、清朝の詩を集めて発行し、紹介に努める。 門下として庭花南、奥田幸雨、長坂石、神奈美即山、徳山落ち道、杉山三考、橋本陽東、岩谷商泉、長井三郷などが数えられる。遺願とマラリアにより死去。去年71、谷中の京王寺に葬られた。ありがとうございます。